こちらが私たちのもう一人の娘です。彼女は家を掃除する仕事をしています、と母は微笑みながら新郎の家族に言った。その微笑みはまるでテーブルクロスのシミを誤っているかのようだった。父はうなずき、彼女には期待を捨てました、と付け加えた。32人のゲストがそれを聞いていた。私はその中で一番大きな声で聞いていた。母が知らなかったことを、彼女が一度も尋ねなかったことは、家を掃除することが14州に広がる会社になっていたことだ。そして、私の目の前に座っている新郎の母。そう、私は母の顔から色が消えてしまうようなことを言おうとしていた。続ける前に、この物語があなたに響くなら、いいねと登録、コメントを残してもらえると嬉しいです。今、どこから見ていますか？そちらの時間は何時ですか？私はモーガン。32歳で、これが家族に私を見てほしいとお願いするのをやめた夜です。今、9月の土曜日の夕方、妹ローレンの婚約ディナーの夜に戻ります。私はジャネットとリチャード・メドウズに家に連れて来られた時、3歳でした。インディアナ州リッジウッド、人口4000、信号機1つ、そして他人のビジネスについてのたくさんの意見。最初の4年間、私は奇跡でした。メドウズ家が選んだ小さな女の子。コリンズ牧師は、毎年感謝祭のたびにそれを言っていました。近所の人々は、キャセロール料理を焼いてくれました。ジャネットは教会で私を腕に抱えて、寛大さの生きたバッジのように見せていました。それからローレンが生まれました。私は物事が変わり始めた正確な週を覚えています。そして、それは誰かが何か残酷なことを言ったからではなく、まだ、彼女の周りに家が再配置されたからです。私の寝室は改装された屋根裏部屋に移されました。私の絵は冷蔵庫から取り外され、ローレンの病院のブレスレットがピンクの額に入れられてスペースを占めました。私のチャイルドシートはガレージへ移動しました。10歳になる頃には、物語は固まっていました。ローレンはダンサーで、優等生で、ジャネットが近所の人々に私たちの女の子と説明する存在でした。私はもう一人の方、プロジェクト、彼らがずっと食べさせ続けた慈善事業のような存在でした。ジャネットは郵便受けの前で、モーガンには最善を尽くしました、と隣のパターソンさんに聞こえるように言いました。血筋にはないものもあると言った。彼女はそれを、持ち上げられないシミについて話すように言った。リチャードは一度も彼女を訂正しませんでした。彼はリクライニングソファに座り、新聞のページをめくり、沈黙で語らせました。その沈黙は、ジャネットが言ったことのどれよりも大きなものでした。なぜなら、ジャネットの残酷さは微笑みと共にやってきたからです。リチャードのそれは許可と共にやってきて、私は早いうちに学びました。この家では、愛にはゲストリストがあり、私の名前は決して載っていませんでした。しかし、ジャネット・メドウズが私について知ろうとしなかった一つのことがあり、その一つが最終的に全てを変えることになりました。私は火曜日にリッジウッド高校を卒業しました。ジャネットは来ませんでした。ローレンはその日の午後、隣町でダンスのリサイタルがありました。リチャードは行けるように頑張ると言いましたが、行きませんでした。その夜、私は2つのダッフルバッグを詰めて、グリーンフィールドのコインランドリーの上にあるスタジオアパートに引っ越しました。18歳で、13歳からベビーシッターの仕事で築いた$400の貯金口座。私はコミュニティカレッジの夜間クラスに入学しました。昼間は家を掃除していました。華やかではありませんでした。トイレ、床の隅、オーブンの油汚れ、見知らぬ人の髪の毛、シャワーの排水口。ですが、それは私のものでした。私が稼いだすべてのドルは、文字通り膝をついて稼いだお金でした。そして、誰も私にそれを受ける資格がないということはできませんでした。ジャネットは教会の友達に、ローレンは来月 IU に入学します。モーガンは別の道を選んだと言いました、と言いました。彼女は、別のを人々が、末期というように言いました。私は日曜日に家に電話しました。ジャネットはいつも忙しかった。リチャードは電話に出ませんでした。初めてのビジネスライセンス、ちゃんとしたもので、私の名前が黒インクで印刷されたものを取得したとき、
私は写真を撮ってジャネットにテキストしました。彼女は、可愛いと返信しました。一言で、句点もなく、フォローアップもありませんでした。その週、私はほぼ辞めそうになりました。ほぼリッジウッドに戻って、その家に入って、ただ一度でも私を見てほしいと頼もうとしていました。しかし、その時グレース・ウィットフィールドが現れました。彼女は74歳で、メープルコートに一人で住んでいて、私の最初のクライアントでした。ある午後、私は彼女のキッチンのタイルを掃除していると、彼女が甘いお茶を置いていった。ハニー、あなたは私が今まで雇ったどの会社よりも上手に掃除するわ。もっと広げるべきよ。それは、見知らぬ人によって植えられた種であり、私の家族が目を向けなかった14年間によって水を与えられた。14年後、私は招待状を受け取った。クリーム色のカード用紙、金箔の文字、ローレン・メドウズとケビン・ホロウェイの名前。婚約ディナー、ミルブルック・グリル。9月14日土曜日、18時。私がそれを読み続けていると、電話が鳴った。ジャネット・モーガン、土曜日について話さなければならない。私はすでにその内容を聞き取っていた。舞台指示。ホールはとても尊敬されている、と彼女は言った。ケビンの母親は、以下の会社を運営している。大金持ちの人々。あなたに目立ってほしくない。目立つとはどういうこと？ただ自分の仕事について触れないで。わかった。掃除のこと。私たちが必要としている印象ではない。それで、私は電話を顔から3秒間離し、息を吐いた。私の仕事について言及するなということね。私はあなたに溶け込んでほしい。それが私の唯一の願い。溶け込むこと。それがいつも指示だった。自分らしくあることではない。私たちはあなたを誇りに思っているわけでもない。ただ丁寧に消えてほしい。私はほとんど断りそうになった。ほとんど招待状を削除して、土曜日の夜をキッチンのテーブルで四半期報告書を見直す時間に冷やそうとした。それはもっと簡単で、安全だった。しかし、その時ローレンが電話をかけてきた。別々に、静かに、ジャネットが部屋にいない時にいつもするように。ねえ、妹、私は本当にあなたに来てほしい。お願い、来て、彼女は、ジャネットが私が必要としていることは弱さだと教える前に、雷雨の時に私の屋根裏のベッドに這い上がってきた4歳の子供のように聞こえた。行くよと私は言った。土曜日の夕方、私は午後6時47分にミルブルックグリルの外に立っていた。ブラウスを整え、窓に映る自分の姿を確認し、一息ついた。ダイアン・ホロウェイが中にいるなんて全く想像もしていなかったし、彼女が何を認識するかもわからなかった。そして2時間後には、私の家族の全員が私がそのドアを通り抜けなければよかったと願うことになるなんて全く思いもしなかった。ミルブルックグリルはリッジウッドで一番のレストランであり、白いテーブルクロス、キャンドル、メイソンジャー、そして$40までのワインリストがあった。この帳では、それが正式な服装だった。プライベートダイニングルームは30人を収容できる。中央に長い長方形のテーブル、窓の近くにオーバーフロー用の小さな円形テーブルがあった。新鮮な花、天井スピーカーから流れるソフトジャズ。私は時間通りに入っていき、髪を上げて、ネイビードレスを着て、控えめな首元だった。私はプロフェッショナルに見えた。私はそこにふさわしい人のように見えた。ジャネットは私に挨拶しなかった。彼女は私が認識できない女性との会話の真っ最中で、女性の腕に手を置いて大きな声で笑っていた。私を見たとき、彼女の表情は変わらなかった。ただ一瞬止まった。ああ、来てくれたのね。あそこに席があるわ。彼女は顎を上げて円形テーブルを指し示した。メインテーブルは満席だった。私は長いテーブルをちらりと見て、椅子の数を数えた。ローレンのすぐ隣に空いている椅子が一つあった。クリーム色のハンドバッグがその席に置かれていた。それはジャネットのハンドバッグだった。彼女は私の視線を追ったが、バッグを動かさなかった。私は円形テーブルに歩いて行き、名前を思い出せないとこの隣に座った。
彼はすでに2杯目のビールを飲んでいて、ほとんど私を見上げなかった。ここからは部屋全体を見ることができたが、その中で見えない存在であることを感じ、これがジャネットの意図であることに気づいた。その時、ケビンが私を見つけた。彼は会話から離れ、歩いてきて、手を差し出した。あなたがモーガンですね。ローレンがあなたのことを話していました。来てくれて嬉しいです。私が答える前に、ジャネットが彼の肘に現れた。ケビン、甘い子、ルースおばさんに会いに来て。彼女はフロリダから飛行機で来たばかりよ。彼女は私を見ずに彼を引き寄せ、死にかけの通りから交通を誘導するように、彼を連れ去った。メインコースがまだ到着していないとき、ダイアン・ホロウェイが質問をした。彼女はテーブルの頭近くに座っていた。銀髪で姿勢が良く、スタッフの目を引くような存在感があった。彼女は一晩中、部屋を見守っており、ジャネットのパフォーマンスを見ていた。ダイアンはジャネットに向かって尋ねた。窓のそばにいる若い女性は、あなたの娘でもありますか？ジャネットはためらった。ちょっと待って、でも私はそれをキャッチした。ああ、あれはモーガン。彼女は養子なの。彼女は声を低くして、まるで秘密を打ち明けるかのように言った。彼女は家を掃除する仕事をしているの。それは、清潔な報告書にあるシミを説明するような言い方だった。リチャードは目を上げずにロールパンにバターを塗りながら言った。彼女には見切りをつけた。見切りをつけたと、彼は図書館の本を返すように言った。冷静に、完全に、テーブルは静まり返った。劇的ではなく、ただ全員が急に自分の銀食器に興味を持つような半秒の沈黙だった。テーブルの端にいる女性が柔らかく咳をした。ケビンの弟は自分の皿を見ていた。しかし、私は12フィート離れて座っていて、すべての音節を聞いていた。私の手はテーブルの下にあった。爪を手のひらに押し込んだ。それからダイアン・ホロウェイを見た。彼女は他の人たちのように目をそらさなかった。彼女は恥ずかしがっていなかった。彼女は私をまっすぐ見ていた。安定して、集中して。誰かの顔を思い出そうとする時のように。彼女の目はわずかに細められ、疑念ではなく認識の中でだった。彼女の表情の後ろで何かが動いた。ちらりとしたもの、形成されるつながり。私はそれをまだ理解していなかったので、彼女が何を見たのか、どこで見たのかはわからなかった。私が知っていたのは、彼女の私を見る目がテーブルの他の誰とも違っていたことだった。それは同情ではなかった。全く別の何かだった。私は立ち去ることができた。立ち上がって、ナプキンを椅子に置き、歩き出して、二度と戻らないこともできた。小さな方法で以前にそれをやったことがあった。日曜日の電話をやめ、マイルストーンの写真を送るのをやめ、決して返事が来ないことを期待するのをやめたが、今夜立ち去ることは生命にはならなかった。それはただ期待されることだった。ジャネットは首を振り、彼女はいつも敏感だと言い、夜は波紋もなく続くだろう。だから、私はそこに座って29年、ビジネスライセンスについて考えた。かわいい。私の最初のフランチャイズの場所、コロンバスにある私の名前の入った未部屋のオフィス。私は家に電話してそのニュースを伝えた。ジャネットはローレンの誕生日ブランチの準備で忙しいと言った。インク紙のインタビューもあると。私はそれを送ることすらしなかった。彼女がそれを軽視するのを恐れていたからではない。彼女がそれを彼女自身のことにする方法を見つけることを恐れていたからだ。彼女は教会で、私は彼女を育てた、と言うだろう。彼女はローレンのソロリティの写真の隣にそれを飾るだろう。彼女は20年間軽視していたものにクレジットを取るだろう。だから、私はそれを保持した。すべてを保持した。私の会社、私の収益、印刷された私の名前。彼女が入ることを決して求めなかった世界の中でそれを保持した。私はローレンを見渡した。彼女はケビンの言ったことに笑っていた。しかし、彼女の目は私の方に向かい、短く、罪悪感に満ちていた。彼女はすぐに目をそらした。ローレンでさえ、この家では私を救えなかった。
彼女は決してできなかった。しかし、今夜は救われることについてではなかった。今夜、初めて私がいつも消されていた部屋に座ることができるほど強いのか知りたいと思った。私は水のグラスを手に取り、一口飲み、止まった。なぜ私は、のテーブルに戻り続けたのだろう。あなたは、自分が重要でないように扱われることが分かっている場所に何度も現れたことがありますか？なぜ私たちは、そうすると思いますか？あなたの考えを聞きたいです。コメントで共有してください。ジャネットはシャルドネを3杯飲んで、まるで彼女の人生がそれに依存しているかのように廊下でパフォーマンスをしていた。彼女はダイアンに寄りかかり、フォークで指示を出した。私たちはオガンにあらゆることを試した。ピアノのレッスン、バレエ、教会のキャンプ、ある夏に。何も定着しなかった。パム・ドリスコル、ジャネットの親友が2つ下の椅子に座り、タイミングよく笑った。まあ、少なくとも彼女は努力を知っている。ジャネットは頭を傾けた。努力。彼女はトイレを掃除しているのよ。パム。さらに笑い声が起こり、静かで丁寧。まるで許可を求めるような音だった。私は小さなテーブルに座り、膝の上でナプキンをねじりながら、母が私の失敗を知らない人々の前で語るのを聞いていた。各文はレンガのようだった。彼女は公然と私と尊敬の間に壁を築いていて、彼女はそれをしながら微笑んでいた。ダイアン・ホロウェイは笑わなかった。私はそれに気づいた。彼女は慎重に、意図的にワイングラスを置き、手を組んだ。私たちの住宅清掃とダイアンが言った。彼女の声はカジュアルだったが、その下には何か鋭いものがあった。彼女がどの会社で働いているか知っている。ジャネットが手を振った。私が追跡していないような服装だ。名前を知らないの。知る価値はないわ。ダイアンはジャネットの視線を心地よくないほど長く保持した。それから私の方に少しだけ向き直った。完全には振り向かず、4分の1回転だけ。彼女は私を見つめていた。雑誌で見た絵画を初めて実物で見る時のように。理由はわからなかった。まだわからなかったが、テーブルの空気は変わっていた。ダイアン・ホロウェイの記憶の中で何かが引っかかり、彼女はその糸を引っ張っていた。ジャネットは気づかなかった。彼女はローレンに関すること以外は何も気づかなかった。前菜が片付けられている時、ジャネットは私にスポットライトを当てた。彼女は椅子の中で体をひねった。彼女が人前で寛大に見せたがる時に使う甘ったるい声だった。モーガン、愛しい子、最近何をしているかみんなに教えてあげて。きっと彼らは聞きたがるわ。部屋が動いた。30組の目が私に向けられた。フォークが皿に当たる音がした。スピーカーから流れるジャズが突然とても大きく感じられた。私は水のグラスを置いた。私は住宅清掃会社を経営しています。と言った。平坦でシンプル、装飾はなし。ジャネットはダイアンに微笑んだ。ほら、彼女が経営しているって言ってる。それは寛大ね。テーブルの周りには小さな笑い声が聞こえた。人々が笑うべきかどうかわからず、無礼になりたくない時に出るような声。リチャードはゆっくりと頭を振り、練習された失望の重みがこもったため息をついた。彼女を押し付けるな、ダイアン。彼女は最善を尽くしている。彼は一息入れ、バーボンを一口飲んだ。彼女の最善。繰り返しは平手打ちのように響いた。彼女の最善。まるで私の最善が悲しむべき何かであるかのように。そして私はテーブルの下で親指の爪を手のひらに押し込み、痛みを感じながら顔を静かに保ち、そしてダイアンに気づいた。彼女は皿の横にナプキンを置いていた。彼女の指はテーブルクロスの上に平らに置かれており、立ち上がるか、離すか、部屋全体の温度を変える直前のようだった。彼女は私を見ていた。他の人たちが感じる二次的な恥や礼儀正しい回避の目線ではなく、まるで名前が舌の先にある時のように。彼女は私の顔をどこで見たかを正確に思い出すまで、あと一つの詳細に近づいていた。最初に壊れたのはローレンだった、かろうじて。ママ。彼女の声は小さく、ほとんど囁きだった。
もしかしたら、私たちは必要ないかも。ジャネットは自分の家で挑戦されたかのように娘の方を振り向いた。彼女の笑顔は崩れなかったが、目は鋭くなった。私は真実を言っているのよ、ローレン。ええ、隠すことは何もないでしょう。ローレンは皿を見つめ、唇を押し合わせ、座り直した。28年間の訓練。それがジャネットがローレンに教えてきた時間だった。沈黙は忠誠であると。今、忠誠は私たちの母が30人の前で私を解体するのを妨げないことを意味していた。私はローレンを責めなかった。完全には。私は彼女がその家で育つのを見てきた。声を上げることの代償を知っていた。無言の扱い、ジャネットが残酷であることを指摘することで自分が悪者にされる罪悪感。ローレンは私が過ごした家を生き延びた。彼女はただドアの反対側からそれを生き延びただけだった。ケビンは席を寄せた。彼は母親のダイアンをちらりと見た。そして彼らの間で何かが交わったのを見た。それは私には完全には理解できない視線だった。ダイアンはテーブルクロスに軽く、リズミカルに人差し指を叩いていた。プライベートなメトロノームのように。ケビンは身を乗り出した。ママ、大丈夫。ダイアンは彼に振り向かなかったが、視線はまだ私に向けられていた。大丈夫よ、と彼女は言った。ただ何かを思い出そうとしているだけ。彼女は静かに、ほとんど自分に言い聞かせるように言った。ケビンは母親のことを知っていた。彼は彼女が座り直す様子でそれを見て取った。彼女を無視するのではなく、その信号を認識していた。ダイアン・ホロウェイが何かを整理しているなら、彼はそれを邪魔しない方が賢明だと知っていた。メインコースが到着し、皿が置かれ、会話が再開されたが、ダイアインは食べ物に手をつけなかった。彼女はどこか別の場所にいた。彼女の記憶の中で、ドアが開こうとしていた。前菜とパンバスケットの間に起こったこととして、ダイアインはフォークを置き、今度は完全に私に向き直り、すべてを解き明かす質問をした。モーガン、あなたの会社の名前は何ですか？テーブルの会話は続いていた。それは劇的な瞬間ではなかった。まだ。新郎の母から新婦の姉への礼儀正しい質問。表面的には普通のことだった。ジャネットが私より先に答えた。彼女は前かがみになり、ダイアインの腕に手を置き、謝罪の声で言った。ホローウェイ夫人。本当に。気を使わないでください。彼女はただダイアインが一方の手を挙げ、小さく、急がず、しかし絶対的に言った。私はモーガンに尋ねた。三つの言葉。鋭さも音量もなく、ただ透明度が高く、ジャネットをガラスのように切り裂いた。ジャネットの口は秒間開いたままだった。次に彼女は閉じた。私はダイアインを見た。彼女は私を見ていた。メドースシネ。レジデンシャル、私は言った。その名前は私たちの間に浮かんだ。ダイアインの表情が変わった。劇的ではなかった。彼女は劇的な女性ではないが、彼女の目はわずかに見開かれ、顎がわずかに傾き、すでに知っている言葉を味わうようにその名前を静かに繰り返した。メドースシネ。彼女は二度言った、二度目はゆっくりと。ケビンは母親を見た。彼は夜通し彼女を見守っていた。指を叩く音、気を散らされた視線、何かを巡りながらも着地せずにいた様子。今、彼女は着地していた。お母さんと彼は再び言った。どうしたの？ダイアインは彼に答えなかった。彼女はワイングラスを手に取り、ゆっくりと一口飲んで、飲まずに置いた。しかし、彼女の目は私から離れなかった。彼女は何かを知っていた。私はそれを感じた。ただ、まだ何かはわからなかった。そして、彼女の人生で初めてジャネットもわからなかった。ダイアインはテーブルから立ち去った。少しお許しを、彼女はナプキンを折りたたみ、立ち上がり、トイレへと続く廊下に向かって歩いていった。落ち着いて、計画的に、彼女がすべてのことを行うように。ケビンは半分立ち上がった。お母さん、1分だけ、愛しい人。私は彼女の行く様子を見ていた。
窓際の席からガラスの仕切りを通して廊下がはっきりと見えた。ダイヤインは廊下の半ばで立ち止まり、クラッチから携帯電話を取り出し、スクロールを始めた。彼女はメッセージをチェックしているのではなかった。何かを探していた。メインテーブルに戻ると、ジャネットはすでにその隙間を埋めていた。彼女はパムと別の友人に向き、声を低くしたが、十分に低くはなかった。神様、廊下には優しい人々がいる。誰も、私の方に小さく傾けた頭を気にしていない。そして私は反応しなかった。私は何年も前にジャネットの私の無関心の物語に反応するのをやめていた。代わりに、私は廊下に目を向け続けた。ダイヤインはスクロールを止めた。彼女の親指はまだ画面に触れていたが、動かしてはいなかった。彼女は読んでいた。それから彼女の手がゆっくりと上がり、唇に触れ、彼女は微笑んだ。それは社交的な微笑みではなく、礼儀正しいものでもなかった。それは、彼女が今晩ずっと疑っていた何かを確認した人の微笑みだった。彼女が電話から目を上げ、ガラス越しにダイニングルームを見ていると、彼女の目が私を見つけ、この瞬間、認識は完全だった。それから彼女はジャネットを見て、再び私を見た。彼女は電話をクラッチに滑り込ませ、ジャケットを整え、テーブルに戻ってきた。彼女の姿勢は今や異なり、よりまっすぐで、より意図的で、まるでプレイするつもりのカードを渡された人のようだった。何かが変わろうとしていた。それを空気の薄さで感じた。ジャネットは立ち上がり、バターナイフをワイングラスに叩きつけた。部屋は静まり返った。数言を言いたい。彼女は胸に手を当て、誠実であることを人々に知らせたい時に教会で使う仕草をした。まず、ホローウェイ家の皆さんに、私たちのローレンを温かく迎えてくださったことに感謝します。ケビン、あなたは私たちが祈った通りの男性です。ケビンは礼儀正しく微笑んだ。ダイヤインは微笑まなかった。私の夫リチャードに感謝したい。すべてを通じて私のパートナーでいてくれて。すべての犠牲、すべての遅くまでの夜、私たちはこの家族を一緒に築いてきました。彼女は一瞬立ち止まり、輝く目で部屋を見渡しました。そして、ローレン、愛しい子よ、あなたは私たちの誇りです。私たちの誇りです。私たちが働いてきたすべてが、この瞬間にここにあります。あなたが人生を始めるのを見守っています。彼女は、私が12フィート離れたところに座っている時に言いました。彼女は私を見ず、コート掛けに対するような周辺的な認識すら示しませんでした。私たちの家族は完璧ではありません、とジャネットは続けました。彼女の声は、彼女が習得した練習された震えに柔らかくなりました。私たちは多くの困難に直面しました。今、彼女は私を一瞬見て、部屋が正確に誰が挑戦だったのかを理解するのに十分でした。しかし、今夜はローレンについてです。数人のゲストが拍手を送りました。気まずい薄い拍手、沈黙を埋めるためのもので、沈黙の方が悪いからです。リチャードはグラスを上げました。パムは、ここと言いました。私は静かに座っていました。私の顔は無表情でしたが、胸の内はそうではありませんでした。すると、テーブルの頭から椅子が引かれました。ダイアン・ホロウェイが立ち上がりました。彼女はジャケットの前を撫で、両手をテーブルに置きました。私も少し言いたいことがありますと彼女は言いました。そして、部屋が振り返りました。しかし、ダイアンが話す前に、テーブルの中央近くに座っていた男性、ケビンの叔父の一人、灰色の髭を生やした優しい顔をした男性が前にかがみ、私を見ました。モーガン、だよね。掃除のビジネスはどう？自分のクルーを持ってるの？それは真剣な質問でした。彼は私を含めようとしました。ああ、テーブルで唯一、孤独に座っている女の子を見て、それはおかしいと思った人です。ジャネットは私が答える前に笑いました。ビジネス。彼女は胸に手を当てました。調子に乗らないようにしましょう。それはバンといくつかのバケツです。叔父の笑顔は消えました。彼は下を見ました。リチャードはグラスを置き、
目を上げずに話しました。彼女を押しすぎるな。彼女は最善を尽くしている。一瞬の静寂。一口飲んで、彼女の最善は、彼女のような人のために尽くされたものでした。テーブルのどこかで、女性が鋭く息を吸いました。食器の音が止まりました。私は胸から喉にかけて熱が上がるのを感じました。怒りではなく、もっと古い何か。すべての無視された業績、すべての返されなかった電話、私が家族の客中として紹介されたすべての時の蓄積された重み。しかし、私は屈しませんでした。両手をテーブルに平らに置き、安定させて、母を見ました。私の会社が何をしているか、聞いたことはありますか？ジャネットは瞬きしました。すみません、14年間、一度でも聞いたことはありますか？私は聞く必要はありません。彼女の顎が上がりました。ああ、私は知っています。あなたは何も知らない。二つの言葉。静かに、そして決定的に。テーブルは死に静まりました。礼儀正しい静寂ではなく、誰も次に何が来るかを逃すのが怖くて息を飲むような静寂でした。ジャネットの口が開きました。何も出ませんでした。そして、テーブルの頭で、ダイアン・ホロウェイは最後にナプキンを置きました。さて、彼女は言いました。その数言を言いたいと思います。ダイアンは、動く必要がないような静けさを持って立ちました。彼女はジャケットを調整したり、喉をクリアにしたりせず、部屋のすべての目が彼女を見つけるまで待ちました。それには約3秒かかりました。ジャネット、彼女は言い始めました。私は今夜ずっと礼儀正しく聞いてきました。あなたがゲストを紹介し、スピーチをし、あなたの家族のバージョンを共有するのを見てきました。それはあなたの権利です。ジャネットの笑顔は引き締まりました。ありがとうございます。ホロウェイ夫人。でも、あなたがこの若い女性について話す間、静かに座っていることはできません。ダイアンの声は上がらず、低くなり、それがさらに悪化しました。お母さん、私が知っていることを知っている時には、部屋は傾きました。ジャネットの笑顔は端でひび割れました。ホロウェイ夫人、あなたの心配に感謝しますが、これは家族の問題です。あなたはそう思っていないでしょう。ダイアンは言いました。問題は、モーガンは私にとって見知らぬ人ではないということです。彼女はその分を待たせました。ケビンの叔父は白にかがりました。ローレンの手はテーブルの下でケビンの手を見つけました。パム・ドリスコルはワインを置きました。リチャードは噛むのをやめました。ジャネットはゆっくりと首を振りました。あなたはモーガンを知っているのですか？ダイアンは私の方を向きました。彼女の表情は温かいが、抑制されていました。彼女が今から何をするかを正確に理解し、それが必要であると決めた人の表情です。待って、彼女は言いました。自分自身に半分、部屋に半分。あなたがその女性なのね。彼女は言葉を止めた。その後の静けさは、以前の丁寧なものとは違った。この静けさは重みを持っていた。それは壁や窓、天井に押し付けられていた。ジャネット・メドウズの胸にも押しかかっていた。ジャネットの顔は真っ白になった。ピンクでも赤くもなく、白い。永遠に鍵がかかっていると思っていたドアが開くのを見ているかのような色。ダイアン・ホロウェイは、のドアを通り抜けようとしていた。モーガン・メドウズ、ダイアンが言った。メドウ社員レジデンシャル。彼女は一瞬の間を置いた。それはドラマのためではなく、正確さのためだった。彼女は一度言ったことは永遠に意味する女性だった。昨年、インク誌であなたに関する記事を読みました。30歳未満のフランチャイズ創業者特集。部屋は驚かなかった。もっと悪いことに、それは凍りついた。サラダフォークと家庭の間で30人が宙ぶらりんになった。ジャネットは短い息を吐いた。何？ダイアンは続けた。彼女の声は冷静で、急かさなかった。あなたの娘は、14州で87人の従業員を抱える住宅清掃フランチャイズを所有し、運営しています。彼女は特定の段落を思い出すかのように頭を傾けた。もしその記事が正確なら、
あなたの年間収益は約280万ドルです。テーブルの端に座っていた誰かが囁いた。ミリオン、ジャネットはテーブルクロスの端を握りしめた。それは違う、彼女は言えなかった。けれど、彼女は言った。ダイアンは手を前で組んだ。そして私は、彼女の投資家の一人ですから、知っておくべきです。その後に続いた音は静けさではなかった。むしろその逆だった。30人が、隣の親戚とビールを飲みながら座っている女性について知っていることをすべて再計算している音だった。リチャードはバーボンを強く置いた。グラスは皿の縁に当たり、傾いた。琥珀色の液体が白いリネンの上にゆっくりと広がった。彼はそれを止めようとはせず、まるで私が知らない言語で話しながら入ってきたかのように私を見つめていた。ローランの手が口に入った。その後、ケビンの弟が低い口笛を吹き、すぐに咳でそれを隠そうとした。ジャネットは座っていたが、体が沈み込んだ。彼女を支えていた足場が静かに取り除かれたかのようだった。ダイアンは再び座った。彼女は急がず、会議で話すように部屋に向かって語りかけた。事実に基づいて、冷静で、悪意はなかった。私は中西部全域の高級賃貸物件のポートフォリオを管理しています。彼女は言った。2年前、私たちのユニットのために信頼できる住宅清掃パートナーが必要でした。標準化された品質、スケーラブルでプロフェッショナルな、彼女は、10年以内に単独オペレーターから多種フランチャイズへと成長した会社についての記事を見つけた。その会社がメドウ社員で、その創業者がモーガンです。彼女は情報が落ち着くのを待ってから続けた。私は連絡を取り、会いました。ビジネスだけでなく、その背後にいる人にも感銘を受けました。私は投資しました。それ以来、一緒に働いています。そして、彼女はほとんど優しく付け加えた。彼女があなたの娘だとは知らなかった、ジャネット。実際、彼女は一度も家族のことを言いませんでした。その一文は、収益の数字よりも多くのダメージを与えた。それがテーブルの向こう側に着地するのが見えた。私が成功を家族から隠していたのではなく、単にそれを共有する家族がいなかったという静かな理解。ジャネットの声はかすれた。モーガン、どうして私たちに教えてくれなかったの？私は彼女を見て、29年間目を背け続けた女性を見た。私が初めて気づいた本当のものに、可愛いと答え、ローランの隣の空いている椅子にハンドバッグを置いて、私がそこに座れないようにした。あなたは聞かなかった。3つの言葉。私が今夜言った中で最も短い文で、最も重い。ケビンはゆっくりとうなずいた。誰かに同意するのではなく、ただ処理していた。ローランは動かず、涙が頬を滑り落ちた。嫉妬ではなく、もっと悪いもの。彼女の母親が私を引き裂くことで作り上げた舞台に立っていたことを認識する遅い目覚め。それは潮の流れが変わるように起こった。一人、次に二人、そして部屋全体が。ケビンの叔父、私のビジネスについて尋ねた人物が、私の方に椅子を向けた。14の週。どうやってそれを成し遂げたの？彼の隣の女性が身を乗り出した。従業員は人でしたっけ？87人です。と私は答えた。フルタイムですか？ほとんどがそうです。知らない男性が、ケビンの側の誰かだった。こちらを見て言った。居住用だけか、それとも商業用もやっているのか。そうして、私はもはや客中ではなく、物語そのものになった。ジャネットはそれが起こるのを見ていた。私は彼女の顔が5秒間で3つの表情を巡るのを見た。ショック、計算、回復。彼女は姿勢を正し、手のひらをテーブルの上に平らに押し付け、微笑んだ。まあ、モーガンには潜在能力があるっていつも思ってたわ。リチャード、そう言ったでしょう。彼女には、以下があるっていつも言っていた。彼女はダイアンの腕に手を伸ばした。もちろん、私たちは彼女を支えてきたわ。ジャネットの一歩一歩を。ダイアンの声は静かで、ほとんど優しかったので、余計に厄介だった。2分前、あなたはこのテーブルであなたの娘のビジネスはバンとバケツだと言ったわね。
彼女は沈黙を利用した。部屋の中の全員がそれを聞いた。部屋は動かなかった。天井スピーカーから流れるジャズは、誰も聴いていない柔らかなピアノの端を奏でていた。ジャネットの親友パム・ドリスコル、今夜のすべてのジョークに笑っていた女性が、ゆっくりとジャネットから6インチ離れて椅子をずらした。木の足が床に擦れる音がした。沈黙の中で、それはドアが閉まる音のようだった。ジャネットは口を開け、閉じ、再び開けた。しかし、何も出なかった。リチャードはテーブルクロスの水しみをじっと見つめていた。彼のバーボンがこぼれたところだ。彼はそれを拭き取らなかったし、一言も言わなかった。そして29年間で初めて、エド・ジャネット・メドウズにはスクリプトがなかった。私は母を見つめ、そして本当に見つめ、彼女は私を愛していたのか、それとも私は彼女がローレンのために書いた物語の背景キャラクターに過ぎなかったのか疑問に思った。なぜ母親は自分の間違いを認める代わりに、公共の場で自分の子供を恥ずかしめることを選ぶのか。私はまだ答えを持っていない。もしかしたら、あなたは知っているかもしれない。コメントで教えてください。私は立ち上がった。早くもなく、ドラマチックでもなく、静かに。ナプキンを折りたたみ、皿の横に置き、食事が終わった時のように椅子を引いた。部屋は静まり返った。私は今晩、何かを証明するために来たわけではない、と言った。声は安定していた。それを確認した。私はローレンが私に頼んだから来た。彼女は私の妹で、私は彼女を愛している。そして彼女の夜のためにここにいたかった。私はジャネットを見つめた。彼女はワイングラスを強く握りしめていて、指の関節が青白くなっていた。しかし、私は自分の存在が恥とされるようなテーブルには座らない。私はその分をしっかりと伝え、和らげず、謝罪もせずにそれを放った。それからダイアンに向き直った。ありがとう、私は言った。私の会社について彼らに話してくれたことに対してではなく、他の誰もが私に尋ねなかった時に私に尋ねてくれたことに対して。ダイアンは私の視線を受け止めた。彼女は一度、しっかりと、温かくうなずいた。そのうなずきは必要なすべてを語るものだった。最後にローレンを見た。彼女はまだ泣いていて、なんとか気を持ち直そうとしていた。ケビンの手が彼女の背中にあった。私の小さな妹、雷が怖くて私の屋根裏部屋のベッドに登ってきた子。ローレン、私はあなたを愛している。あなたにすべての幸せを願っている。私は一瞬止まり、飲み込んだ。しかし今夜の後、私はスペースが必要だ。ローレンはうなずいた。彼女は反論しなかった。彼女は分かっていた。私は椅子の背もたれからジャケットを取り上げ、長いテーブルを通り過ぎ、母が私を消し去ったのを見た30人の人々を通り過ぎて、背筋を伸ばし、名前を保ったまま去った。私はドアを叩かなかった。走りもしなかったし、振り返りもしなかった。駐車場は涼しく静かだった。9月の空気、コオロギの声。エンジンをかける前に、7分間車に座っていた。ローレンは午後11時14分に電話をかけてきた。私はスウェットを着てソファに座り、20分前に冷めたお茶のカップを持っていた。私はほとんど応答しなかったが、電話は4回振動し、画面越しに緊急性を感じた。やあと私は言った。妹よ、彼女の声は荒れていた。あなたが去った後に何が起こったかを話さなきゃ、と彼女は言った。そして私が歩き去った後、ジャネットは回復しようとした。彼女はいつもドラマチックなの。どういうことかわかるでしょう。彼女はドアを指さしながら大まかにジェスチャーをした。誰も反応しなかった。誰も笑わなかった。誰もうなずかなかった。ダイアンはケビンに静かに言った。家で話しましょう。彼女の口調は怒っていなかった。冷たく、ローレンが言ったように、それがどこかもっと悪かった。リチャードは明示コントロールを試みた。彼はダイアンに寄りかかり、声を低くして、ほとんど懇願するように言った。ホローエイさん、これが影響しないようにしてください。ダイアンは声を上げずに彼を遮った。ミスター・メドウズ、
私はあなたの娘を判断しているわけではありません。あなたが彼女をどう扱っているかを判断しているのです。ローレンは、その後部屋の雰囲気が物理的に変わったと言った。椅子はジャネットから角度を変えた。会話は囁きで始まり、終わった。3組のカップルが早く帰った。ベビーシッター、頭痛、長いドライブ、礼儀正しい笑顔に包まれた言い訳を理由にして。ジャネットはトイレに行った。彼女は12分間そこにいた。出てきた時、彼女のマスカラは滲んでいた。そう、誰もそれについて言及しなかった。ローレンは言った。姉さん、私は母があんな風になるのを見たことがない。彼女は小さく見えた。私は満足感を感じなかった。それについて正直でいたいと思う。私は疲れていた。体ではなく、骨の中に住むような疲れだ、私は言った。彼女が大丈夫であることを願っている。そしてそれは本心だった。次に私は付け加えた。でも、戻るつもりはない。ローレンは長い間黙っていた。それから私は、ジューッドがニュースが伝わらない蝶であることを知っていた。それは朝食の皿が片付けられる前に到着する。ああ、みんなすでに知っている。月曜日の朝には、婚約ディナーの話が12マイル以内のすべての聖書研究グループ、美容院、待合室、農産物売り場に広がっていた。詳細は異なった。誰かは私が100人の従業員を持っていると言った。別の誰かはダイアン・ホロウェイがその場で私に小切手を書いたと言ったが、確信は常に同じだった。ジャネット・メドウズは公然と娘を侮辱し、それが壮大に裏目に出た。そしてジャネットは、ファースト・コブナント協会の女性賞の背骨としての評判を築くのに15年を費やしていた。彼女は缶詰食品ドライブを組織し、イースターエッグハントを調整し、すべての委員会に最初にサインアップし、すべてのポットラックには最後まで残っていた。その火曜日、2つの家族が彼女の祈りのサークルから静かに撤退した。説明はなく、突然のスケジュールの衝突が無期限に続くと言った。水曜日、パム・ドリスコルが電話をかけてきた。ジャネットの様子を尋ねるのではなく、判決を伝えるために。ジャネット、モーガンに電話をかけるべきだと思う。ちゃんと謝って。みんなが話している。人々が何について話しているの。私は彼女の母親だ。私はその権利がある。あなたは彼女の母親である権利がある。パムは言った。あなたには10人の前で彼女を侮辱する権利はない。ジャネットは電話を切った。1時間後、彼女はパムに電話をかけ直した。パムは出なかった。私はこのすべてをローレンを通じて間接的に聞いた。彼女は今、数日ごとに私に電話をかけてきた。初めて電話を使うことを学んでいるかのように慎重な電話だった。私は得意にならなかったし、よかったとも言わなかった。私は聞いて、母がこの状況を乗り越える方法を見つけられることを願っている、と言った。それも本心だった。誰かを愛することは、その人の火の線に立つことを拒否することができる。結婚式はキャンセルされなかったが、延期された。ケビンはローレンに、リッチウッドと彼のマリオンのアパートの中間にあるダイナーでコーヒーを飲みながら優しく次の週末に行った。愛している。それは変わっていないが、私は結婚する前にあなたの家族をもっと理解する必要がある。ローレンは彼に反論しなかった。彼女は泣いたが、議論はしなかった。それはジャネット・メドウズに育てられた人にとっては並外れた勇気の行為だった。ケビンは条件を提案した。家族カウンセリング。中立のセラピスト、最低6回のセッションを、新しい日を設定する前に。彼は目撃したダイナミクスを理解したかった。彼はそれらが繰り返されないことを確認したかった。あなたに私とあなたの両親の間で選ぶように頼んでいるのではないと彼は言った。私が見たものを見てほしい。ローレンは同意した。一方で、ダイアンはディナーの夜にケビンとの会話を持っていた。私はローレンに反対していないと彼女は彼に言った。彼女は良い人のように見えるが、あの家族の運営方法を見ていると、もし彼らが自分の娘に対して公然とこのようなことをするのなら、義理の娘に対して何をするだろう。ケビンは答えを持っていなかった。それがポイントだった。
ジャネットが結婚式が延期されたと聞いたとき、彼女はローラに電話をかけなかった。リチャードに電話をかけた。これはモーガンのせいだ。彼女は言った。彼女はすべてを台無しにした。彼女はいつも自分のことにしなければならない。リチャードは何も言わなかった。彼は、自分を30年間守ってきた沈黙が、今や彼に逆効果であることを学んでいた。沈黙は、誰も聞いていない時だけは心地よいものであることが分かった。そして今、初めてみんなが聞いていた。ジャネットはその後の6ヶ月間、29年前に彼女が引き起こした問題のせいで私を責め続けた。いくつかの習慣は、たとえそれが必要なものであっても簡単には壊れない。ダイアンと私は、翌週の木曜日にコーヒーを飲んだ。彼女の選んだ場所だった。マリオンの静かなベーカリー、リッチウッドから離れた、騒音のない場所。彼女はブラックコーヒーを注文した。私も同じものを注文した。彼女は小さな木製のテーブルの向こう側から私を見つめ、予想外のことを言った。謝らなければならない。私は頭を振った。あなたは真実を言った。彼女は言った。私はあなたの許可を得ずに公に真実を話した。あなたを脇に引っ張って、選択肢を与えるべきだった。代わりに、私はあなたの母親の行動に反応して、あなたに代わって決断を下してしまった。私はその言葉をしばらく考えた。そして言った。もし事前に聞いていたら、多分、気にしないでと言ったでしょう。私は自分について人々を正さない人生をずっと送ってきたから、ダイアンは微笑んだ。それはどうだったの？私はほとんど笑顔になった。あまり良くない。ダイアンはコーヒーを一口飲んだ。あなたの会社に投資したのは、あなたが賢くて数字が確かだったから。それは変わっていない。彼女はマグを置いた。でも、その晩のディナーの後、私はあなたを全く別のことに尊敬するようになった。それは何ですか？あなたが部屋を出た時の様子。叫びも涙もなく、報復もせず、ただ立ち上がって。ディグニティを保ったまま歩き出した。彼女は一時的に言葉を止めた。それは人々が思っているよりも珍しい。私は木製のテーブルの結び目をじっと見つめた。あなたは私の爪の先をそれに沿って滑らせました。私は生涯を通じて過小評価されることで学んだことがあります。私は言った。最良の反応は、彼らを間違っていると証明することではなく、静かに、一貫して構築し、仕事が語ることを許すことです。ダイアンは微笑んだ。その晩、仕事はたくさん語った。私たちは少し長くそこに座っていた。世代を超えた二人の女性が、ブラックコーヒーを飲みながらほとんど何も言わなかった。それは私が何年も感じたことのない理解を得た瞬間だった。ディナーから3週間後、私の電話が鳴った。ジャネットだった。私はミシガンの新しいフランチャイズの契約を見直している自宅のオフィスにいた。一瞬、ボイスメールに活かせようかと考えたが、私の中の古い頑固な根っこが完全に乾燥することなく、電話を取ることにした。モーガン、話が必要だ、彼女は言った。教会の人々が質問をしている。パムは私の電話に出ない。二つの家族が私の祈りのグループを去った。私たちがこれを修正する必要がある。私は椅子に寄りかかり、目を閉じた。あなたが人々に質問されているから電話をかけてきたのであって、自分が間違ったことをしたと思っているからではない。私は何も間違ったことをしていない。私は正直だった。あなたは30人に、あなたの娘が失敗者だったと言った。彼女がその部屋に座っている間に。私は、あなたは家を掃除していると言った。それは真実だ。それは真実の一部だ。そしてあなたはそれを武器として使った。電話の向こうで沈黙が続いた。私は彼女の呼吸が聞こえた。計算がほぼ聞こえた。これをどう回すか。どう再構成するか。どうやって被害者として出てくるか。あなたはいつも難しい。モーガン、そこにあった。彼女が追い詰められた時にいつも使っていたトラップドア。私のせいにする。私の性格のせいにする。モーガンの問題にする。ママ、私はあなたを切り離しているわけではない。あなたにそれを聞いてほしい。
私は消えない。では、あなたは何を望んでいるのか。私はあなたに嘘をつくのをやめてほしい。私にではなく、自分自身に、私はそのテーブルに戻ることはない。あなたが私を見て、29年間何をしてきたかを認めるまで。あなたは私にひざまずいて懇願させたいのか。いいえ。私はあなたに演じるのをやめてほしい。彼女は電話を切った。私は電話を置き、ミシガンの契約を見つめ、仕事に戻った。ローラは10月の日曜日に私の家に向かった。彼女は以前に来たことがなかった。私は彼女が車を止めて、1分間その中に座り、まるで神聖な場所を訪れるかのように、ゆっくりと、慎重に階段を上がってくるのを前の窓から見ていた。私の家はシンプルだった。3つの寝室があり、ほとんど使わない庭があり、ほとんど人が来ないのに買った2つのロッキングチェアがあるポーチがあった。中は、クリーンなライン、ニュートラルなトーン、1枚の額縁に入った写真がリビングの壁にかかっていた。ローレンはその前で立ち止まった。それは誰？グレース・ウィットフィールド、私の最初のクライアント。彼女は昨春に亡くなった。彼女は優しそうね。そうだった。彼女がいたからこそ、私は続けてこられた。ローレンは私の方を向いた。彼女の目は、話し始める前から赤くなっていた。ごめんね、お姉ちゃん。母のことで謝る必要はないよ。私は母のことで謝っているわけではないの。彼女の声は震えた。私は私のことで謝っているの。あなたに対してどう扱われていたかを知っていて、毎年のホリデーやディナーのたびに、母がひどいことを言うたびにそこに居続けたことを、私は自分の皿を見つめた。それが大丈夫だとは言わなかった。なぜならそれは大丈夫ではなかったから。でも、私は理解していた。あなたも同じ家で生き延びていたのだ。ドアの向こう側から私は言った。彼女は目を拭い、私のソファに座り、誰の助けも借りずに自分が築いた家を見回した。あなたの会社について教えて、彼女は言った。すごいからじゃなくて、あなたが一人で気づいたから、私は知らなかった。私たちはフランチャイズの物流や雇用の課題、そして新しい従業員がシャンデリアを壊してクライアントを失った時のことなど、3時間にわたって普通のことを姉さん同士の話をした。彼女が帰る前に、ダイアンが投資パートナーシップを拡大したいと言っていたと教えてくれた。そのディナーは、私たち2人とも予期していなかった扉を開いたのだ。ローレンは、先生、何か良いことがある、と言った。私はドアで彼女を抱きしめた。始めるのに遅すぎることはない。ディナーの翌月は、私の人生で最も静かで、最も充実した月だった。ジャネットに電話もせず、リチャードにも電話をかけなかった。私は私たちの間に沈黙を置いた。それは罰としてではなく、スペースとして、数十年前に主張すべきだったスペースとして。私は仕事に戻った。2つの新しいフランチャイズの場所の応募書類を見直した。私の最も長く勤めている従業員の一人、カーラーという女性が、3年間の安定した雇用からの貯金を使って初めての家の頭金を支払ったとチームミーティングで言ったとき、私はみんなが帰った後にオフィスで泣いた。それは良い泣き方だった。スタッフが私が大丈夫かどうか尋ねたとき、彼らはその話の一部を聞いていた。小さな蝶の物語が広がるように。私は、数年ぶりに良くなった、と言った。そして、それは真実だった。この話をするのは、収益の数字や投資家の名前を見せびらかすためではない。私は、誰かが家族のディナーのテーブルの端に座り、失望として紹介されて、それが本当かどうか疑問に思っているとき、その人に伝えたいから話している。それは本当ではない。成功するために誰かの許可を必要としない。成功を現実にするために誰かの承認を必要としない。そして、テーブルでの席を保つために屈辱を受け入れる必要も全くない。境界は壁ではない。それはドアだ。そして、あなたは誰がそのドアを通るかを選ぶことができる。私の母は謝っていない。私の父も電話をかけてこない。彼らがいつかそうするかどうかはわからないが、私はこれを知っている。私の名前はモーガン・メドウズ。私はバケツとスポンジ、
そして私の両親が見たがらなかった何かを私に見出したグレースという女性と一緒に始めた。そして、私は彼らが許さなかった時でも自らを語る何かを築いた。それが私の物語だ。最後までいてくれてありがとう。それはあなたが思っている以上の意味があります。もしあなたが自分の家族と教会を設けなければならなかったことがあるなら、特にそれがあなたの睡眠を奪うような厳しいものであったなら、私はその話を聞きたい。コメントにあなたの話を残してください。あなたはこの中で一人ではありません。このビデオがあなたに感動を与えたなら、いいねを押して共有してください。私のためではなく、あなたの人生の中で、毒のあるテーブルから離れることが弱さではなく、強さであると聞く必要がある人のために。もしこのような別の話を聞きたいなら、説明欄にリンクがあります。あなたはそれに共感できると思います。そこでお会いしましょう。